これです。シルキーキルットチャンネル、こんにちは、シルキーの相島です。さあ今日のテーマはこちらですね。検証、用途に合わないノコギリを使うとどうなるという内容でお送りしていきたいと思います。以前ですね、ノコギリの選び方という、ね、動画の中で用途に合わせたノコギリの選び方であったりとか、切断対象物に合わせたノコギリの選び方っていうのをご説明させていただいたと思います。まだご覧になられてない方はね、こちらの動画参考にしていただけたらなと思います。で、実際にですね、用途に合わないこうノコギリをね使うとどうなってしまうのかというのをこれから検証していきたいと思います。はい、じゃあこちらにですね、3つの切断対象物用意しております。乾燥木材、角材ですねと、生木、それから竹ですね、それぞれの、用途に合わせた、ノコギリと合わないノコギリで切り比べて、どれぐらいのね、あの差というか違いが出るのかっていうのを今からやっていきたいと思います。はい、じゃあまずはね、こちらの、角材切っていきたいと思うんですけれども、その角材にあったですねノコギリはこちらですね、ウッドボーイ8寸目、こちらで切っていきたいと思います。目数がね22枚目と非常に細かい目になってるんで、こちらで切っていきたいと思います。あー、いいですね。入りもねすごくスムーズですし、もう軽く切っていきますね。はい、切り口もね非常に綺麗に仕上がっております。じゃあ続いては角材をこちらのね商品で切っていきたいと思います。すごいという商品で、目数が 6.5 枚目から 5.5 枚目となっておりまして、刃先にね行くにつれてどんどんこう粗くなっていってるというようなノコギリで、非常に刃の粗いノコギリですね。こちらで切っていきたいと思います。だいぶ切りにくいですね。入っていったら切れなくはないんですけど、かなりゴリゴリして、切り口もだいぶちょっと荒れてますね、さっきのねウッドボーイに比べたら。はい、じゃあちょっと切り口比較してみたいと思います。こちらがウッドボーイでね切った方で、こちらがすごいで切った方の切り口になります。かなり切り口断面がね違うと思います。非常にねウッドボーイの方が綺麗な切り口になっていると思います。はい、ということで乾燥木材はですね、こういったね刃の粗いノコギリで切ると、先ほどみたいに引っかかりも非常にきついですし、切り口もね荒れます。なので、大工さんとか DIY、するんだったら、先ほどのねウッドボーイみたいなこういった目の細かいノコギリを使っていただければいいですし、例えば、解体するだけとかちょっと粗切りするっていうにもですね、こちらの刃はですねかなり粗くなりますんで、そういった時は、万能タイプのノコギリを選んでいただけたらいいかなと思います。続いてはこちらのね生木を切っていきたいと思います。この生木にね適したノコギリ、先ほどと分かりやすいようにね同じノコギリ使っていきたいと思います。こちらすごいですね。はい、じゃあ切っていきますね。はい、もう入りもねすごいスムーズですね。もうこの切りくずもこうどんどんザクザク切れるんで、こう切りくずもどんどん出てきてるのが分かると思います。でかなり切断スピードも速いですから、このようにあっさりね切れてしまいます。切り口もね綺麗ですね。じゃあ続いてはこの生木のね用途に合わないノコギリ、先ほどのウッドボーイですね、こちらで切っていきたいと思います。あー、全然入っていかないですね。もうこれ見てもらったら分かると思うんですけど、かなり歯に目のところにこう木くずがこう目詰まりしてる状態で、
こうどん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 こう切れなくなっていってるっていうのが分かると思います。ちょっとしんどいですね、まあ、一応最後まで切ります。切れました。このように切り口はね綺麗なんですけれども、やっぱりかなり目詰まりしてしまうので、切断スピードとしてはやっぱかなり遅くなってしまいますし、しんどいです。このようにね木くずがいっぱいこう目に詰まってるのが分かると思います。こうなってしまいますんでね、はい、はい、ということでこのね生木をこのような目の細かいノコギリで切ると、まあ、生木非常に水分含んでますんで、このようにね目詰まりしてしまいます。なのでどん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 こう切り進めなくなりますから、まあ、効率も非常に良くないです。なのでこういった生木をね切断する場合はこういった比較的ね刃の粗いノコギリを使うことで、まあ、スピーディーにザクザク切ることができます。なのでこういった目数のね粗めのノコギリを使うことをお勧めします。はい、じゃあ次こちらの竹をね切っていきたいと思います。はい、竹なんですけれども、まあ、竹は、まあ、竹の、まあ、竹伐採なのか竹細工なのかでこう使うノコギリ変わってくるんですけれども、まあ、今回はねあの竹細工の方にちょっと焦点当ててご説明していきます。竹伐採に関しては、まあ、比較的万能タイプのノコギリを使っていただけたら間違いないかなと思います。でまずですねこの用途に合った竹細工の用途に合ったノコギリで切っていきたいと思います。竹引きノコといえばこちらですね、ゴムボーイ極細め来ました。皆さん大好きゴムボーイの一番目の細かいタイプのねあのゴムボーイになります。でこちらでちょっとね竹切っていきたいと思います。いきますよ。はい、切り口も綺麗ですよね、はい、まあ、すごい軽快に切れましたし、まあ、入りもスムーズに入っていきましたんで、まあ、かなり切りやすかったかなと思います。じゃあ続いてはねこちらのすごいで竹を切っていきたいと思います。3度目の登場ですね、いきます。あ、やっぱちょっと入りにくいですね。入っていたらかなりザクザクスピーディーに切れるんですけど、はい、まあ、やっぱり先ほどの極細めと比べるとこう切り口がこうバリが出てしまってるんで、細工にはねやっぱり向かないなというところになってくるかなと思います。はい、竹の加工に関してはこういったねあの刃の粗いタイプのノコギリで切ると、まあ、最初はやっぱりね切りにくいですし入りにくいで、こう切り口もこのようにバリが出てしまってこう加工にはねやっぱり向いてない、適してないかなと思いますんで、まあ、こういった比較的ね目の細かいノコギリで切っていただくことをお勧めします。はい、ということで、今回は検証、用途に合わないノコギリを使うとどうなるという内容でお送りしてまいりました。いかがでしたでしょうか。今回ね生木、角材、竹という形でそれぞれの用途に合うノコギリ、合わないノコギリということで切り比べていきました。まあ、かなり大きな違いがね出たと思います。まあ、普段からノコギリ使い慣れてる方だったら当たり前にね使い分けしてるとは思いますけれども、まあ、今からノコギリ使うよっていう方とか、まあ、あまりノコギリ使い慣れてないっていう方はですね、まあ、この今回の動画ぜひ参考にしていただけたらなと思います。はい、それでは今回の動画が少しでもためになったと思われた方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。用途に合ったノコギリを選びましょう。バイバイ。